どなたの御代のことでござりましたやろうか。女房や行為が大勢はべっといやした中に、隣に重い身分の方ではござりまへんなんだが、それはときめいといやすお方がござりました。その行為にはこの世にないようなきれいな玉のおのこの御子までお生まれやしたので、女房たちはもとより行為たちの恨みを買うてひどい仕打ちを受けやしたのです。帝のご寵愛だけを頼りにたいといやした桐壺の行為は、とうとう物思いが高じて巫女が三つにおなりやす年に墓のを見まかっておしまいやした。帝はその巫女をそれは大切にお思いやして、しきたりに逆ろうてお手元でお育てやす。学問にも部落にも秀でて、たとえおものをお美しおす若宮は、宮中で大層な人気者におなりやす。時は過ぎ、元服した若宮は源氏の姓を賜り、臣下にお下りやした。青年におなりやした源氏の君のにおいやかなお姿は、拉致もない吹いた噂をさだ波のように走らせずには起きません。けれども源氏の君のお心には、ただ一人の思い人がおいででござりました。藤壺宮に初めてお会いした日のことを、私は今もはっきり覚えている。あれは私が9つの時だった。亡き母上に生き写しだという藤壺宮。私はあの方から目をそらすことができなかったのです。私の母上はこんなに美しい方だったのだろうかと。源氏の君の美しい瞳を私は忘れることができません。あれは私が帝の后として入内した14の時、固く閉じていた白梅のつぼみが膨らみ始めた春の日のことでした。源氏の君があまりにお見つめ遊ばすので、消え入りたい心地がいたしました。銀の玉を転がすような澄んだ笑い声を耳にして、私の心は藤壺宮一色に塗りつぶされました。けれども12で元服した私はあの方のおそばにはいられない。遠くミスを隔ててかすかにお声を聞くだけになってしまった。源氏の君が手元から離れて行かれた時は苦労ございました。でも立派な金立ちとなられるのがあの方のお幸せなのだと私にも分かっておりましたから。あの方への思いは募るばかりで、もう抑えることはできないのです。源氏の君が18におなりやした夏の初めのことでした。先の春の日に願いかのうて藤壺宮と契りを交わした源氏の君は、
再び父帝を裏切ることに心は痛みましたが、暗い情念が源氏の君を突き動かしたのです。身の破滅に至るかもしれへん危険を冒して源氏の君は御頂台に忍び込んだのです。浅ましい夢を見ているような心地がします。ああ、やはりこれは夢ではないのですね。あの行く春の夜のあなたを抱きしめた思い出だけを頼りに私は生きてまいりました。私にはあの思い出はつらく苦しいものでございました。どんなにお会いしたくてももう二度とお目にかかるまいと決心しておりましたのに、私はこの喜びのためには全てを引き換えにしても悔いはありません。見てもまた会うよ稀なる夢のうちにやがて紛るる我が身友がな。夜語りに人や伝えん類な不気味を覚めぬ夢になしても、儚い仰せは悩ましさを増すばかりでした。叶わぬ恋、道ならぬ恋に源氏の君は人知れずお泣きやしたのでございます。仰せから三月が過ぎて藤壺宮ご懐人の噂を耳になさった源氏の君は我が子に間違いないと思うにつけても都牛さに心乱れるのです。子を授かったのは前世よりの縁の深さゆえ神仏も許したもうた証に違いない。今一度宮にお目にかかりたい。なんというつらい尽くせであることか。この世の罪の報い、私たちに下された罰なのでしょうか。源氏の君を罪に落としすることはできない。だからこそ生まれてくる子が源氏の君のお子だと知れてはならないのです。お産の月を偽っと癒す藤壺宮には予定の月を過ぎても兆しがのうて人々はもののけの仕業かと騒ぎ嘆いたのですが、2月ばかり過ぎて無事おのこみこがお生まれやして世の人々も宮中も祝いようたのです。帝は若宮が源氏の君によう似て光り輝くような美しさでお生まれやしたことを大層喜び遊ばしました。なんということ。お疑いもなく愛しんでくださる帝のお心がこの身を引き裂くほどつらいのです。私は恐ろしい罪を犯しています。
早く若宮に会いたい。せめて一目なりとも。いや、遠くからだけでもいいのです。なのにあの方はそれすらお許しにならない。帝は若宮を抱いて源氏の君の前にお出ましやす。若宮が声を上げて笑いやすのがほんまに愛らしゅうて、源氏の君は嬉しゅうも哀れにも涙が落ちそうです。見ておられるのか、若宮はこの私に。私は鬼になります。あの方とこの子が誰にも後ろ指さされぬよう私がお守りしなければなりません。帝、お許しください。源氏の君が23におなりやした冬はいつにの空の景色も黒うて非道を寒をした。源氏の君の父君桐壺の院の病は大層もうなり遊ばして世の人々は不幸を悲しみに包まれといやす。院は苦しい息の中源氏の君の手を取りやして幼い東宮と藤壺宮を守っておくれと繰り返し仰せになり、やがてお隠れ遊ばしました。雪が降り積もる中、盛大で厳かに行われたのでございます。源氏の君は藤壺宮への熱い思いを抑えて雪の雫に濡れつつしめやかに供養に努めといやす。すべての法会を終えて藤壺宮は静かに凛とした声で出家することを仏にお告げやした。なんということを。尼になられるというのか。私を捨てて行かれると。私にはこれ以外に道はございません。あなたといといけない東宮を守り抜くためには秘めた恋はこの手で葬らなければならないのです。僧図が藤壺宮の艶やかな黒髪を下ろすと屋敷の中は花の盛りの美しさを惜しむ人々の嘆き悲しむ声で満ちたのです。あなたはなぜこうもむごい仕打ちをされるのです。院は今も生きておいでなのです。あなた、私の中に私たちの罪が消えることはありません。それから5年の後、一人息子の東宮は帝におなり遊ばして藤壺宮の願いは可能なのですけど、誰にもおもらしやすことのできひん心のつらさに耐えといやしたのが重い辛労とならはったのでございます。御年37、厄年におなりやした藤壺宮は
春の初めからひどう具合が悪くなっておしまいやした。皇女として生まれ、中宮の位に上り、ついには帝の母となった私を、人々は女としての栄華を極めたものとお思いになるのでしょう。でも女人としての私はただ一度の恋さえも拒み続け、命を終えなければならないので、藤壺宮ご重隊と聞きやして、源氏の君は宮の元へ牛車を走らせたのです。私を置いて行ってしまわれるのですか。嘘だ。あなたは共に罪を負ってくださるとおっしゃったではありませんか。帝のご後見役をよくお務めくださいましたご好意を嬉しく存じております。無力な見ながら心を込めて、私はあなたを幸せにしたかった。なのに、もしも愛に罪があるなら、罪に罰があるならば、この上の悲しい罰があろうか。あなたにお会いできて、私は幸せでした。私たちの罪はすべて私の身に。藤壺宮は密室を隔てた源氏の君の影を見つめながら、灯火の消えるように静かにのうなっておしまいました。桜の花びらが舞う。春の盛りの花の宴で、私はあの方のためだけに待った。椅子の内で私を見つめるただ一人の人のために。あの方はもういない。桜よ、私の心がわかるなら、今は薄墨の色に咲いておくれ。
におなりやす源氏の君は純大乗天皇という御位をもらいやして世の中のことで御心のままにならへんことはございません。紅梅の花が香り立つ頃のことでした。源氏の君はジューシーにおなりの内親の女三宮を正妻にお迎えやした。源氏の君の兄朱雀の院がこの結婚をぜひにと仰せやしたとき、源氏の君のお心に迷いはございましたが、女三宮は藤壺宮の姪にあたるお方でござりました。女三宮、あなたは藤壺宮の面差しを伝えるお方。あなたを誰にも渡したくないのです。女三宮が源氏の君の屋敷に移る儀式は美しゅう華やかなものでございます。これからは夫婦として仲良く、末は連理の枝とも肥沃の鳥ともなりたいものです。ああ、そう何事も仰せのままに。お父様がおっしゃった源氏の殿をお父様と同じに思いなさいと。あの方はお父様と同じようにお話しなさる。だから好きだわ。なんと子供っぽい頼りなさだろう。美しい黒い目にはまだ何の女の感情も宿っていない。これからお育てすればよいのだろうが、女三宮へ思いを寄せたお方はたんと癒したけど、中でも太政大臣の長男柏木の思いは格別でござりました。代々由緒ある笛を受け継いどいやす柏木の理想は高うて、尊い血筋の女三宮のことをどうしても諦められへんのです。柏木は女三宮が源氏の君のお渡りも少のうて寂しゅうお過ごしやとお聞きやすにつけても、どうしようものう思い乱れるのでございました。ああ、美しいお方だと聞くの。源氏の君はひどいお方だ。今の私はまだ宮様にふさわしい身分ではないかもしれぬ。しかし宮様への思いは誓って誰にも劣りはしない。空は晴れてのどかな春の日でした。いつにも増して源氏の君の屋敷六条院はにぎやかでした。桜の花が雪のように散りまごう下で、若々しゅう舞いを受ける貴公子たちの姿は清らかにも美しいのです。女三宮様はこの神殿の中にいらっしゃるのか。水の向こうにもしや宮様が、一目なりとも姿を見たいものだ。その時です。女三宮の唐猫が
大きい猫に追われて神殿から走り出た拍子に御簾の端を巻き上げ、柏木は普段着でたっといやす女人を見てしまったのです。なんと愛くるしい人だ。間違いない。あの美しいお姿、まだ夢を見ているようだ。かねての私の恋心が叶えられたのだ。柏木が逃げてきた空猫を抱き上げると、女三宮の移りかかるわしい匂いがするのです。柏木はまるで女三宮であるかのように物苦しく空猫を抱きしめるのです。鴨祭りを控えて女房たちは手伝いに出かけ、女三宮のおそばはひっそりと人少などして、柏木は思いを抑えきれず、この機会を逃してはと女三宮の寝所に忍び込んだのです。猫が鳴いた気がする。確かあの空猫だ。夢であったか。いや、この絵も言えぬ柔らかな温かいお体は夢ではない、宮様なのだ。どうしたらいいの？源氏の殿がお知りになったらどんなにお叱りになるかしら。もうどうなってもいい。都も官位も家門の名誉も親も捨てて、宮様とならばそれらの一切を捨てて悔いはありません。宮様を捨てていただけます。女三宮がご介入とは珍しいことを聞く。私もこの年になって子宝に恵まれようとは。源氏の殿にお会いするのが怖い。お腹のお子のことをお尋ねになったら何と答えればいいの？お父様のようにお慕いしてきた源氏の殿なのに。こうしている間もあなたは源氏の君の腕の中かもしれません。そうです。私は嫉妬に狂っています。柏木は女三宮に手紙をお届けました。長い間恋焦がれていた苦しさや会えぬ日のつらさ、恨めしさを面々と綴ったのです。この文字は見覚えがある。柏木からの文だな。信じられん。あの男が宮とさ
愛ある若者と息子同様に目をかけ引き立ててきた男が子供あろうに解任というのはこのゆえであったのか。ああ、どうしよう。源氏の殿はあの手紙を読んでしまわれたのだわ。なのに何もおっしゃらずにお帰りになった。怒っておられるのだわ。なんということだ。あの手紙を源氏の君が。私はなんと大それたことをしてしまったのだ。月が重なるにつれて女さんの宮の身重の体はひとしおつらそうです。もう許してはくださらないのだわ。頼れるのは源氏の殿だけ。何もかも夢だと思いたい。梅雨のようにこの身が消えてしまえばいいのに。明け暮れの空に浮き目は消えならぬ。夢なりけりと見てもやんべく。女三宮との仰せが源氏の君に知れて心労で病に伏せっと癒した柏木は源氏の君の重ねての招きを断りきれず源氏の君の屋敷にやってきたのです。持病の活気で寝込んでおりまして長いこと失礼しておりました。年を取るとようて涙のこぼれるのは抑えがたきものですね。なあ柏木。おお、柏木はまだ酒が足りぬ顔しているね。さあさあ杯を開けなさい。お許しください。もうこれ以上は。私も年を取ってしまったのか。柏木よ、私の醜さを笑うがいい。私は笑われて当然の身なんだよ。私は宮様に恋焦がれるあまり世にも恐ろしい罪を犯してしまった。源氏の君に見捨てられこれほど育児のない自分とは思わなかった。不甲斐ない。当代の物知りと言われとりやす柏木が重い病ということで世の中中が惜しんで残念がったのです。柏木は物に引き込まれていくように弱っておしまいやした。あの方がご病気だと聞けばお
たわしくは思いますが、私にはどうすることもできません。女三宮がお苦しみやして、いよいよお産が始まると見え、女房たちは大騒ぎして源氏の君にお伝えやす。なんということだ。久しぶりのこの誕生、これがまことの我が子であれば。そんな苦しみは人には塵ほども漏らせへんことなので、源氏の君は源座などを読んでいかめしく家事祈祷をさせやし。夜一夜、女三宮は苦しみ明かしたのです。春近い日がようやく高を差し昇る頃、運命の子はお生まれやした。そうか、おのこみ子であったのか。ご無事であったと。産養の儀式は世にとどろくほど盛大に行われ、人目を体裁を作ろうといらしたけど、源氏の君はお子を見ようともしません。あんなにも優しかった源氏の殿が、時折お店になる蔑むような眼差し、刺すようなお言葉、憎んでいらっしゃるのだわ。このこと私を、これからはだんだんと冷たい仕打ちが勝ってゆくに違いない。私は尼になりとうございます。尼になろうというのか。この宮がいつそんな決心を。どうかお考え直しください。老い先短い私を見捨てて出家などと。源氏の君は思いとどまらせようと必死に書き口説きましたけど、女三宮は頭を振るばかりで、もう一言もお話やさへんのでした。宮様が出家を。本当なのか。終わってしまったのか。何もかも。私は人の言うまま従うようにしつけられ、女人とはそういうものだと思ってきました。愛しい我が子、尼になるしか生きてゆく道のなかった愚かな母を許してください。
源氏の君、私はあなたにひたすら憧れ尊敬し続けてまいりました。父上、我が血筋を受け継ぐ笛の音を出せなかった私をお許しください。我が恋をせめて一目だけでも会いたかった。宮様、雨姿になられたあなたを見るのはつらい。あなたをお守りしたかった。あるの訪れを待つことの柏木は泡の消えるように墓のを見まかっておしまいやし。亡くなられたあの方は生まれた子を我が子と知りながら一人で行ってしまわれた。私もまた一人で行かなくてはなりません。死んだというか。柏木はあれほど許しを請うていた若者を死に追いやったのは私なのか。源氏の君は亡き父桐壺の院の姿を夢に見て飛び起きたのです。夢では月は雲に隠れ、木立がうっそうと生い茂る忠須の森の父院の墓でぬかずく源氏の君の前に在りし日の姿そのままの父院がお立ち遊ばしたのです。もしや父上は私と藤壺宮とのことをご存知であったか。父院のお顔には怒りの色はございません。眼差しは優しゅうて物悲しげだったのでございます。私に女さんの宮と柏木を責める資格があったのか。父上、私は今気づきました。父上を苦悩させたのはこの私だった。なんという恐ろしい過ちであったことか。うららかな春3月、お生まれやした若君は50日ほどにおなりやして時価の祝いが華やかに行われたのでございます。私は由緒あるこの笛を我が子に伝えることができないままにこの世を去ってしまった。笛竹に吹き寄る風のことならば末のよ長き根に伝えな。私は出家して
やっと安らぎを手にしたはずなのに、この笛の音が私の心を震わせます。幼い我が子がいつかこの由緒ある笛の音を奏でられると私は望んでいます。私はこの笛をこの子に伝えよう。数奇な運命でこの世に生を受けた幼子に、これからどんな年月が待っているのか、私はそれを見届けてやることはできないだろう。だがこの笛の音が我が幼子を見守ってくれると私は信じている。この子の瞳はなんと無垢なことよ。憎しみにも悲しみにも汚されぬ心がここにはある。私はこの子を愛することができる。幼子よ、お前の父は愚か者であった。そして私もまた愚か者だ。慎んでかたくなに愚かなること、汝が父に似ることなかれ。我が子よ、お前は私の救いなのだ。柏木住川佳代、藤壺宮古坂茂子、
三宮高橋正美京言葉語り岡田博子源氏の君岡村玲子